やはり何かいるぜ。天井の闇の中に何かが潜んでいる。なんだかすばしっこい奴がいるぞ。翔介君、一体どうしたの？コーチ、何のことかさっぱりわからないだろうが、今は何も聞かずもっと俺のそばに寄れ。さっきは見えなかったから不気味だったが、見えたらほんのちょっと安心したぜ。パワーが弱そうなチビじゃねえか。この戦い、今度あのチビが姿を見せたらすかさずクレイジーダイヤモンドを叩き込んで終わりだな。出やがったな。なんだ、たくさんいるぞ。それにこの服装は痛い。おもちゃの兵隊みたいのがわんさと降りてくるぞ。これが奥安の兄貴のスタンドか。やろう。2、3体やっつけただけじゃダメージにはなんねえようだな。そして傷は小さいが破壊力は本物だ。こいつは戦うと大怪我は確実だぜ。奥安のやつが余計なことをしてそのガキを助けたから少し作戦が狂った。しかしこの館からは決して出さん。規律正しい我がスタンドバッドカンパニーのこの戦場からはな。バッドカンパニーだと？翔介君、これは。何も聞くな。わかんねえだろうが黙って奥へ行け。とにかくヤバいんだよ。絶対取れ。狙えつファイヤー。左向け左ファイヤやはりまともに食らったら手足は吹っ飛ぶ破壊力だ。ラッキーだ、窓がある。コイチ、ここは2階だが窓ぶち破って飛び降りるぜ。ってのも甘かった。グレートだぜ。ヘリコプターまでいるのか。アメリカ陸軍のアパッチってやつじゃねえかこいつは。